いやー、遠かったな。そうね。しかし、相変わらずボロい家だな。なんか、こういうのは、こういうのって味があるっていうか。スーパー。まあ、親父なら元気だろ。くれたね、遠かったでしょ。いや、そんなことないです。ご無沙汰してます、お父さん、お元気そうでよかったです。わしは元気じゃ、この通り。ここじゃ飲んだから、払ってください。はい、リスクがされたりってことはないから、まあ、大丈夫なんじゃない。そうか。いや、まあまあだな。うん、おお、香織さん、美味しいね。ありがとうございます。香織さんの仕事はどうなんだい。私は順調です。ああ、そう、それはよかった。あれ、しばらく見ない間に香織さんまた綺麗になったのかね。そんなことないですよ。そうかい。私、そんなに褒めても何も出ないぞ。そうか。そういうのと、その一人で寂しくないですか。いや、なんも。母さん亡くなってもう3年経つけど、相変わらずだな。おお、かおりさん、わしのことを心配してくれるのかい。そうですよ。家でも一人だなんて心配ですもん。そういうふうに思ってくれたんだね。嬉しいよ。おじい、それより晩飯どうすんの。ああ、晩飯な、何がいいか、じゃあみんな帰ってきたから今日は寿司だ。お、いいね。嬉しい。じゃあ、俺電話しとくよ。あ、じゃあ頼むぞ。ちょっと、ね、ちょっとあなた、こんなところにさ、風邪ひいちゃうわよ。ちょっと飲みすぎちゃったみたいですね。そうだ。あ、ちょっともう一杯いかがですか。でもね、仲はいいですね、やっぱり。田舎すぎかい。
だね。田舎好きかい。はい、うん、俺なんかずっとここだからね。ここしか知らないから。そうですよね、うん、あのお父さん、大丈夫？よし、こっちだ。だいぶ酔ったな。向こう行ってもう寝ろ。え？え？こっち来い。じゃあ私ちょっとこっち片付けときますね。くれたね。どうかったでしょう。いや、そんなことないです。ご無沙汰してます、お父さん、お元気そうでよかったです。わしは元気じゃ、この通り。ここじゃ飲んだから下がんなさい。仕事はどうなんだい？私は順調です。ああ、そう。それはよかった。あれ？しばらく見ない間に、香織さんまた綺麗になったのかね。いや、そんなことないですよ。そうかい？私、そんなに褒めても何も出ないぞ。そうか。そういうのと、その一人で寂しくないですか？いや、なんも。母さん亡くなってもう3年経つけど、相変わらずだな。おー、香織さん。